ベイビーをどうするの？ベイビーを作る。あ、ベイビーを作るの？こんにちは、サスライボーズでございます。今ですね、メルボールンにいるんですけども声のボリュームがすごいな。今回ですね、なんていうんですか、はい、ということでですね、今回の話はケーンズの近くにございますバナナファームのマリーバーグダグダですけどね、始めていきましょう。お二人は、まあ、あのケーンズのマリーバー、ケーンズの近くにあるバナナファームのマリーバーで有名なマリーバリュウピ君が11ヶ月のマリーバにいたとし、体力とか精神的に追い込まれるだろうバナナファームの経験を僕にちょっと楽しいと語ってくれたので、それはいかなることかとということでちょっと聞いていきたいんですけども、バナナファームいかがでしたか？まずそんな厳しいってイメージだったんですか？バナナ重いじゃないですか。それをカゴでこうなんかガーって入れてなんかずっとやってるイメージだったから、バナナの木をぶった切って、うん、こんなでっかいいくつも房がついてるバナナを担いで運ぶ。それがアジア人とかヨーロピアンとかあんまりしないバナーズ人っていう。バナーズ人コリコリので、僕が知ってた仕事はいらないバナナの木をカットしている。バナナの幹みたいなこんなぐらいなかった。でかいやつやとこんぐらいの木もね、それを切るわけですよね。そうね、でかいマチエタみたいな。そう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 。そもそもなんでケアンズだったんですか？マリーバの方は一年中バナナの仕事があるって聞いたんで、ただ着いたのが5月なんで、まあ、だんだんシーズンも落ち目になって、仕事探しは直接ファームの方に行ってゲートの前で待ってて、レジュメを渡したり、それで仕事をゲットする。運がいいと送ってすぐ帰ってくる人もいるし、行くの場合1ヶ月ちょいぐらい。5月が一番弱い、数年の中で一番ダメな時期。4月5月だから、その時期を逆に避ければ1ヶ月あれば見つかるんじゃないかな。そうですね。一日の時間割って何かあります？簡単に言うと7時から始業で5時に仕事が終わるんですよ。だから5時半ぐらいか6時に起きると。そうで、バス乗ってみんなで行って7時から始めて。やっぱでもスモークとかあるわけですよね。あ、スモークスモーク休憩みたいな。スモークある。それは何？それ自分でランチパックみたいに用意してて。僕行ってたところはやっぱでかいからか、ランチとかも注文できるんですよ。いくらぐらいですか？サンドイッチとか4ドルぐらい。あと売店とかもあって、スモークの時間もしっかりしてて、7時に始業で10時半に1回目のスモークで、15分のスモークで、そこから12時半まで働いて、そこから30分ランチ。あ、ランチ短いですね。そうで、1時から3時半まで、そこからまた15分スモークで、そこから5時まで。ムジさんはバナナって何を？パパパパイヤ。パパイヤラボラトリー。ラボラトリー研究所。ナーサリー。そう、そのフィールドに植えるまでの苗を育てるところがナーサリーっていうところで、でさらにその中のラボっていうところがあって、私はあの何だっけその前のあのベイビーポポ、ナーサリーの苗のやつがチルドレンだとしたら、さらに赤ちゃんのベイビーベイビーね。そう、ベイビーをどうするんですか？ベイビーを作る。あ、ベイビーを作るの？ベイビー壮大なプロジェクトですね。ベイビーを作る。そう、白衣着てマスクして頭のネットとかかぶって手袋して、もう消毒、はい、ほんとして黙々とピンセットとブレードを持って目を切って作って、それをなんかゼリーみたいなのに切って、両人さにも座れるし、エアコンついてるし、ラッキーって感じ。ラッキーですね。はい、ということでですね、場所変えてしまいましたけどもね。住環境ってのはどんな感じだったんですか？キャンピングカー。キャンピングカーね。基本的に2人で住んでて、レントは週に100ドルで、中にキッチンがついてて、外にフリーのシャワー、共同キッチン、共同シャワーのトイレがついてる。それみんなで何人ぐらいでシェアするんですか？全員合わせたら200人。そう、最大で収容できるのは200人って聞いた。まあシャワーは2箇所あるんですよ。そう、7つね。じゃあ7つ。あ、7つか、うん、7つか。でもキャビンの人とかは、あ、そっか、キャビンっていうのがトイレ、シャワーついてる、ついてる、エアコンもついてる。エアコンもついてる。レントは110ドル。レント110ドル。110ドル。そこも2人です。キャラバンでもエアコンついてるとこもある。そう、100ドルで100ドルで。ロロロロロロ。まあ初めてオーストラリアに来る人たちにとってマリーバ
はいけると思います。うん、いけると思います。いけると思います。英語力とか日本人も結構キャラバンパークに住んでる人が多いんで、なんとか僕も来た時英語力皆無やったんで、私も皆無。ケアン、そのマリーバの周りにいろんな観光場所がある感じかな。あ、結構ランドとかアサート、アサート観光地、観光地、えカモロパスとか見に行く人、いるんですか、そっち、うん、なんかアサートの周辺にでっかい湖とか、あ、そう、レイクイチョン、イチョン、イチャン、イチャン、レイクイチャン、ハンコがキラーズ、聞いたことある、聞いたことある、フォートダグラスとか、はいはい、フォートダグラス、うん、休む時も楽しめるアクティビティとか場所たくさんあるということですね、はい、そうです、キャラバンパークに住んでると友達もいっぱいできる、そうだね、それは大きいね、うん、英語はできなくてもその外国人とはね交流がね、そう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 、あったりするってことですね、そう、そう、マナ、マリーバはバナナだけじゃなくていろんな作物もあるし、バナナはしかも通年なので、あのそのシーズンを選ばない作物なので、いつ来てもバナナの仕事があるってことはすごくいいことだと思うので、365日働きたかったら言ったら働ける、働きますか、極論ね。ということでね、皆さんマリーバのハウファームとかね、スカイバーリー、スカイダイバー、スカイバーリー、スカイバーリー、バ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 リバーリースカイバーリースカイバーリーですね、はい、そっちにあの概要欄に一番載せておきますそれではありがとうございました。せーの、マリーバー。めっちゃクオリティ上がってる。